ありがとうございます。お待たせいたしました。キャッシュカードとポイントカードお預かりいたします。はい、よかった、ありがとうございます。17時、デートに行った時にヒステリックになった私を見て冷めたから別れたいというふうに言われました。感情をコントロールすることが生理前ってやっぱり難しいので、生理が来るたびにやっぱり思い出してしまうんですよね。それがやっぱり今でもちょっと辛くて、もし彼と話せてたら違った未来が待ってたのかな。その経血の量が多いときはもうタンポンして、昼だけど夜用の大きいナプキンつけて、でさらにその上にペチコートみたいなの重ねて漏れないように。本番終わったら、まあ、血が白いスカートについてて、もうあまりに恥ずかしくて申し訳なくて、先輩のアナウンサー見てても生理の辛さなんてみじんも出さず、それが目指すべきものなんだなってずっと思ってきました。本当は一番変わらなきゃいけないのは女性なのかもしれない。女性には生理があります、それだけで終わりで、生理痛があるとか生理痛にはこういう症状があるっていうのは教えてもらえなかったです。やっぱり今一番多いのはネット、 TikTok が一番多いかなアイドルとかの話、そのぐらいオープンなものになっていってほしい。私自身がそのこの子を産む前に死産を経験していて、気持ちはまだすごくボロボロで毎日泣いてたんですけど、流産後の生理が来た時になんかこうその時にちょっと前向きな気持ちになれたんです。どうぞ。自分の生理がこうありがたいことに毎月ちゃんと来てくれて、こうやって子供を授けてくれてありがとうっていう気持ちでいます。初めて生理用品触れたって方はどれくらいいらっしゃいますか？わからんどっちにつけるの？これはなかなか難しいよ。そんなん実際つけてる人もいると思うよ。あ、そうなんすか。これはさ、寝るときだけ？寝るときだけだ。触れちゃういかんものなんだなっていうのは、多分子供心もすごい。そうですよね。やっぱ教育ですよ、教育。隠れてやる。そういやらしいもんですね。どういう痛みなのか本当分かんないので、いや相当ドキドキしてます。おお、うっ、これはいかん。これならもう学校とか会社とか絶対休んだ方がいいって思います。いてぇうわ、めちゃくちゃある、夜用。どこなんだろう。ちょっと待って、でもこの辺だよね絶対。ちょっと待って、あ、絶対羽根付きで。羽根付き、羽根がないやつとかあるんですか？
買ってきたよ。買ってきた。はい。あ、そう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 。あ、全然俺分かってないと思って。でも買ってよかったかな。毎月すごい苦しそうにしてるんで、頼まれたら協力したいですね。妻にいろいろ聞いて理解度があれば、子供に対する向き合い方もだいぶ変わってくるかなと思いました。